加藤です。ですね、先ほどね、ガチャ回したんですけども、ちょっとね、10連で回してたんですけども、60連して終わったんですけど、よくよく考えたらね、50ジュエルほど余ってて、あれ、単発で2回回せると思ってね、もうそれ、なんで回さなかったんだろうと思って、ちょっと追加でね、再挑戦ということで回そうかなと思って、あれ、50ジュエルしか残ってないと思ったのに、あれまだ1000ジュエル残ってた。40連回せる。40連も回せるぞ。ほんとごめんなさい。つまんないね。寒いね。ごめんなさい。ごめんなさい。じゃあ、ということで、なんかね、わかんないですけど、ちょっとまだ40連回せるみたいなので、回しますね。はい。これね、でもね、ちょっとこう、ジュエルがね、なんかわかんないけど、増えることがあるみたいなんですけど、その時にね、パソコンとかでね、撮ってると、編集してつなげて、本来一つの動画でね、はい、続きみたいな感じで編集してできるんですけど、ちょっと申し訳ない、動画が分かれちゃうのは、本当ね、ちょっと携帯で撮影して、携帯で上げようとすると、ちょっと編集、アプリあるんでしょうけど、ちょっとそういった知識がないもので、ちょっと別の動画として、再挑戦の動画としてね、上げさせてもらうことになります。はい、星4率悪くないですね。あ、これあれか、もう一つの星さんライダーね。おし、来た、ナップル来た。俺より弱いやつはいるか。俺より PS のないやつはいるか。はい、ということでまず10連いいんじゃないですかね、これね。流れは、ちょっとね、やっぱね、いくら星さんといえども持ってないやつが来るっていうのはやっぱ嬉しいですね。はい、あとね、なんかこの前1個目してくれた人の名前を言ったらですね、今度から1個目してくれた人の名前を言っていったらどうだっていう、よくわからない提案がね。ただちょっとね、順番通り並んでるわけじゃないので、なんか誰が1個目かわかんないので、1個目って書いてくれた人はね、分かりやすいんですけど、なので、信長のね、クロスファイトいただく動画でね、1個目をいただきました。サクチルさん見てますか？1個目ありがとうございました。初の1個目ということでね、特に喋ることもないのでね、そういうことを言ってみたんですけど、はい、エスペラルダがかぶりで星4来たのかな。はい、ではもうあと20連ですね。あとなんか、そっか、カモメライダー、戦艦ライダーカモメもまだ来てなかったのか。こうね、ついでに出てくれると嬉しいですね。はい、ハリム新規開放もまだなのかな。っていうかね、やっぱブリキの双剣とかね、ガリレー兄弟の双剣とかね、ちょっと欲しいかなって思ったりします。双剣とドラゴンライダーもそうけど、あの辺のシリーズ化されてるものはやっぱり触手追加されたら一緒に追加されてくれるとちょっと嬉しいかなっていう。特に僕ね、双剣好きなので、ブリキシリーズでね、双剣とか来ちゃったりすると思いますよね。はい、じゃあラスト10連。もしかしてこれリベンジとか言いながら何も来ないってやつ。リベンジした意味なかったな。はい。はい、金さん。はい、もうしょっぱな。はい、11。はい、10。はい、9。8。7。6。
5、4、3、2、1。カモメライダー、戦艦ライダーカモメもまだ来てなかったのか。まあこうね、ついでに出てくれると嬉しいですね。はい、ハリム新規開放まだなのかな。いやっていうかね、やっぱブリキの双剣とかね、ガリレー兄弟の双剣とかね、ちょっと欲しいかなって思ったりします。双剣とドラゴンライダーもそうけど、あの辺のシリーズ化されてるものはやっぱり触手追加されたら一緒に追加されてくれるとちょっと嬉しいかなっていう。特に僕ね、双剣好きなので、ブリキシリーズでね、双剣とか来ちゃったりすると思いますよね。はい、じゃあこんにちは、加藤です。ですね、先ほどね、ガチャ回したんですけども、ちょっとね、10連で回してたんですけども、で60連して終わったんですけど、よくよく考えたらね、50ジュエルほど余ってて、あれ単発で2回回せると思ってね、もうそれなんで回さなかったんだろうと思って、ちょっと追加でね、再挑戦ということで回そうかなと思って、あれ50ジュエルしか残ってないと思ったのに、あれまだ1000ジュエル残ってた。40連回せる。40連も回せるぞ。ほんとごめんなさい。つまんないね。寒いね。ごめんなさい。ごめんなさい。じゃあ、ということで、なんかね、わかんないですけど、ちょっとまだ40上げさせてもらうことになります。はい、星4率悪くないですね。これあれか、もう一つの星3ライダーね。おし、来た、ナップル来た。俺より弱いやつはいるか。俺より PS のないやつはいるか。はい、ということでまず10連いいんじゃないですかね、これね。流れは、ちょっとね、やっぱね、いくら星さんといえども持ってないやつが来るっていうのはやっぱ嬉しいですね。はい、あとね、なんかこの前1個目して10連回せるみたいなので回しますね。はい。これね、でもね、ちょっとこう、ジュエルがね、なんかわかんないけど、増えることがあるみたいなんですけど、その時にね、なんだろう、パソコンとかでね、撮ってると、編集してつなげて、本来一つの動画でね、はい、続きみたいな感じで編集してできるんですけど、ちょっと申し訳ない、動画が分かれちゃうのは、本当ね、ちょっと携帯で撮影して、携帯で上げようとすると、ちょっと編集、アプリあるんでしょうけど、ちょっとそういった知識がないもので、ちょっと別の動画として、再挑戦の動画としてくれた人の名前を言ったらですね、今度から1個目してくれた人の名前を言っていったらどうだっていうよくわからない提案がね。ただちょっとね、なんだろう、順番通り並んでるわけじゃないので、なんか誰が1個目かわかんないので、1個目って書いてくれた人はね、分かりやすいんですけど、なので、信長のね、クロスファイトいただきの動画でね、1個目をいただきました。サクチルさん、見てますか？ 1 個目ありがとうございました。初の1個目ということでね、特に喋ることもないのでね、そういうことを言ってみたんですけど、はい、エスペラルダがかぶりで星4来たのかな。はい、ではもうあと20連ですね。あとなんか、そっか、